今回の解説では、台湾市場への進出を考えている方に向けて、台湾の非常に厳しい化粧品 PIF 法規、特に宣伝と表示のルールについて分かりやすく紐解いていきます。せっかく素晴らしい製品を作っても、このルールを知らないと大変なことになりますからね。しっかりブランドを守るためのポイント、一緒に見ていきましょう。まず、ドキッとするかもしれない現実からお話ししますね。実は、日本など自国で普通に使っている魅力的なキャッチコピーが、台湾では違法とみなされる可能性がかなり高いんです。台湾の FDA にあたる TFDA は、クリエイティブな表現かどうかではなく、ガチガチに厳しい審査マニュアルに基づいて言葉をチェックするんですよ。これ、リスクの大きさを知ってもらうための数字なんですが、なんと最高で500万台湾ドル。日本円にして数千万円規模の罰金です。化粧品なのに医療的な効果を訴えてしまった場合、これほどのペナルティが課される可能性があるんです。ビジネスにとって文字通り致命傷ですよね。というわけで、今回の流れです。台湾化粧品広告の基礎、表示と広告のルール、古代医療効能の禁止、重い罰則について、そして実際の違反事例を分析した上で、最後にコンプライアンスの確保についてお話しします。さて、まずは台湾化粧品広告の基礎、その土台となる部分から見ていきましょう。表示と宣伝の規範となる重要なポイントを整理してみましょう。製品名、全成分、製造元の詳細、使用方法など、これらは製品を販売する前の絶対条件です。この中のどれか一つでも欠けていたら、その時点でアウトなんですね。皆さんが準備する PIF、つまり製品情報ファイルには、これらすべてが正確に記載されている必要があります。次は、表示と広告のルールです。どこまでが OK で、どこからが NG なのか、その境界線を確認します。パッケージの基本を押さえたら、次は製品の魅力をどう伝えるかですよね。TFDA の審査官は、化粧品広告法令及び審査マニュアルというものを使います。例えば、しっかりした証拠もないのに 100% 天然って書いたり、原産国をごまかしたりすると、このマニュアルに引っかかって、あっという間に虚偽古代広告のレッテルを貼られてしまいます。そして、もっと深刻なのが医療効能の表示です。台湾の明確なガイドラインでは何が一線を越えるのかがバッチリ定義されています。化粧品なのに病気を予防するとか治すみたいなニュアンスを出すのはもう絶対 NG。強烈なレッドフラッグです。この2つを比較すると分かりやすいですよ。古代広告っていうのは事実を曲げたり証拠がないのに化学物質無添加なんて大きく見せたりすること。一方で医療効能っていうのはニキビを治すみたいに化粧品の枠を完全に飛び越えて踏み込んじゃいけない医療の世界に入り込んでしまうことなんです。では、古代医療効能の禁止について具体的な NG ワードを見てみましょう。皆さん、方法を活性化するとかコラーゲン生成を刺激するってフレーズよく見かけませんか？でも実はこれ、台湾の公式なルールでは完全に禁止されている生理学的な変化の表現なんです。TFDA からすれば、身体の構造を変えるような効果は、化粧品の定義上、絶対にありえないとみなされるわけです。続いて、違反に対する重い罰則。このルールを破るとどうなるのか、見ていきますよ。いやー、この表を見ると震えますね。ルール違反の代償は本当に重いです。古代広告で訂正広告を出せと命じられたら、ブランドの信頼はガタ落ちですし、医療効能を売ったには最低でも60万台湾ドルからの罰金です。しかも最悪の場合は製品没収、さらには営業停止という究極のペナルティまであり得るんです。ここからは実際の違反事例分析です。よくある古代表現で摘発された具体的なケースをご紹介します。ちょっとこれ聞いてみてください。奇跡の療法。大自然の力で自己治癒力を呼び覚ます。まだ一生薬を飲み続けますか？すごく魅力的に聞こえるかもしれませんが、これ SNS で本当に使われていたバイタリティコードジェンという化粧品のコピーなんです。当然ですが、あっという間に当局の取り締まりを受け、6万台湾ドルの罰金となりました。化粧品なのに
本物の薬の代わりになると示唆してしまったんですね。ホメオパシーで自己治癒力を高めるなんてこと、PIF で臨床的に証明できるわけがないですからね。完全に医療効能の境界線を越えてしまっています。次は、よくやってしまいがちな数字の罠です。1回の使用で3年来のシミが 144.03% 改善。信じられますか？これも無痛美白クリームのテレビ放送で実際に使われたコピーなんです。ここで絶対に覚えておいてほしいんですが、144.03% なんていうやたらと具体的な数字を出したら、審査官はすぐに、じゃあその証拠となる PIF のレポートを見せてってなります。当然そんな検証可能な証拠はなかったので、極端な誇大広告、虚偽広告としてバッチリ処罰されました。そして極めつけがこの開運香水です。美の星を解き放ち、健康をさらに健康に。薬難を財布に変える。いや、気持ちはわかりますが、香水ですよ。香水の成分と運気アップの因果関係なんてどうやって証明するんでしょうか？ちょっと笑っちゃうような話ですが、ここから学べる教訓はすごく重要です。結局のところ、当局はマーケティングとして面白いかなんて全く気にしていないんです。病気を遠ざけるとか富をもたらすなんていうのは化粧品の法的定義を完全に無視しているので当然アウトになります。さあ、最後は厳格なコンプライアンスの確保。次に私たちが取るべきアクションについてです。これまでの違反事例を踏まえて、どうやってブランドを守るべきでしょうか？とにかく TFDA に PIF を提出する前に広告コピーの一言一句を先ほど紹介した NG ワードのリストやマニュアルと徹底的に照らし合わせてください。これがあなたを守る唯一の防衛策になります。最後に皆さんに問いかけたいと思います。あなたのブランドの PIF は台湾の厳しい広告法規に照らし合わせて完璧に監査されていますか？今日ここで徹底的に言葉を見直すことこそが明日台湾市場で安全にそして確実に成功するための鍵となります。ぜひ、今すぐ自社のコピーをチェックしてみてくださいね。